はい、では皆さんこんにちは。今から皆さんこんにちは。今から、モンゴル料理を、日本人の友達と作っていきたいと思います。でまず生地なんですけど、生地もちゃんと最初から作ります。これ使ってます。餃子とかピザ、パン用のやつを使って作ります。白菜のサラダを作ります。白菜をざっくり切ってお塩をかけて塩もみしてちょっと水分を出します。ちょっとモンゴル料理作る時に生地をなんていうのかな、平らにするような丸い棒みたいなやつ、あれなんていうのかな、綿棒。綿棒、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 綿棒が必要なんですけど、ちょっとそれ買うの忘れてたんで、ちょっとこの生地終わったらこんな感じで作っていきます。終わったらちょっと買いに行きたいと思います。めっちゃ久しぶりに作って食べるかも。本当多分あかりと別府で食べたのが最後かも。めっちゃ久々。上手に作れるかな。で塩もみしたらこんな感じでちょっとしなしなになってくるので。それカットだけ？カットだけ？水で沸かしたりとかする？しない生で。生で。はい、では生地が出来上がりました。私はじゃあ今からちょっと綿棒を買いに行き、綿棒普通にメイクで使う時の綿棒あるやん。それと一緒。いや、一緒。綿棒を買いに行きたいと思います。はい。はい。綿棒じゃなくて綿棒でです。はい。では、ちょっと生地が今日はいい感じに出来上がったので嬉しいです。ちょっと生地も休ませて、100均が近いのでパッと行ってきます。で、ツナをちょっと油を切って入れて、で、ごま油を香り付けのためにちょっと入れます。で、マヨネーズを入れて、あと混ぜて、胡椒をかけて終わり。出かけてきます。大量なんですけど、余ったら余ったで、明日の朝マラが食べれるので、ちょっといっぱい作りました。はい、では戻ってきました。ミニ綿棒ミニ綿棒を買ってきました。ありました？ありました。では今からちょっと始めていきたいと思います。まずちょっと作った生地をこれぐらいの大きさにして、作っていきます。で、今日の係として私が全部したら結構時間かかるんで、私が生地をして、マラがお肉を包んでいきます。で、ちょっと一回教えますね。こう丸くして。うまいな、やっぱ。手つきがうまいな。こんな感じで真ん中のところにちょっとボコってくるように、こう蒸した時にさ、ここにお肉がくるから丸くしていきます。何に何十年間もモンゴル人してないんでっていうんだっけ。一応何なんだっけ。ちょっとそれはやばいよ。無理よ、そんな。今日のモンゴル料理はボーズっていうやつで、中国の小籠包とか肉まんと似てるような感じです。でもモンゴルのは中がもう全部お肉って感じで、お肉の味が楽しめる料理になってます。ちょっと待って、見て。ギュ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 。なるほどね、外から内にね。で、真ん中のところがポコってなります。そう。いい感じ。いいよ、うまいよ、結構。無理。できる。やばい？いや、いい感じ。もっと薄く広げてもいいかな。嘘。もっとすぐ？大丈夫？正月の時とかね、
1000個とかやば。作ったりする。だからもう何日もかけて親とかが仕事から帰ってきた時にもうテレビ見ながらもうひたすらで、私は多分2年間ぐらいどう綺麗あかりの2年間ぐらいしてて、ちょっとレベルアップしてこっちの方に入りました。私の最初やった時よりはうまい。ない。さっきちょっと私が生地作ってる間にあかりがうちの親と出出ました。あかりはいつ福岡に来ましたか9日の9日の朝に来ました。あ、そうなんだ。今何歳ですか今はマラの1個下。マラは何歳ですか、お母さん？私は24歳です。おー、ちゃんと分かってる。これを今から蒸していきます。はい、ではちょっとまず水を沸かします。で、沸かしてる間にちょっとオイルで作ったやつの下を油でつけていかないとここにくっついちゃうんです。ちょっと待って、私このまま置いてるやん。やばいやばいやばい。大丈夫、まだ熱くないでしょ。まだ熱くなかった。おえ危ない。この下の部分をこんな感じで全部つけていきたいと思います。はい、では今から時間を計ります。20分。何時20分20分。 OK。 ミルクティーも作りたいと思います。ミルクティーはあかりでも作れるよね。いや、ちょっと作り方間違ってるかもしれないんでお願いします昨日飲んだの美味しかった？美味しかったけど、もうちょっと塩が少ない方がいい。あ、本当？うん、私昨日のやつめっちゃ塩を少ないなと思って入れとったよ。これがモンゴルの紅茶。紅茶やね。私ももらいました。で、こちらを入れて5、6分ぐらいかな。私もそんな得意じゃないけど。そうやってやるのね。そうそうそう。やっぱり普通に、マグカップに入れたの？マグカップにこれ入れるやん。で、お湯入れてやってた、普通に。あなたの伝え方が悪いわ、それは。はい、じゃあ今日覚えたから覚えます。家で作れるね。ちょっとね、食卓用の塩をまあ普通のね。これぐらいかな。これは普通多分味見しないと思うんだよね。しなくてもできるのがモンゴル人。私はちょっと美味しい。ちょっと飲んでみて。あ、ちょうどです。ちょうどやな。うわ、うまい。これがうまいのよ。皆さん、これがうまいんです。美味しいんです、これが。ね、美味しそうに見えないでしょ。でもこれが美味しいんです。美味しそう。取って、わお。お皿で二の腕がプルプルしております。何個ぐらい食べれる？わからん。3つ4つぐらい。私妹とこれ競争して食べて12個とかえぐ15個ぐらい食べとった。はい、あ失礼しました。はい、ではちょっと食べていきたいと思います。いただきます。私はちょっと2個多い。まず私、あ、そう、サラダ食べてみて。あかりの作ってくれたサラダです。どう？美味しい。美味しい。やばい、止まんないね。やみつきになる。この前教えてくれた水野よな。うわ、待って、どうするした。水菜じゃない。水菜じゃないよ。水野水菜じゃない。あ、何だっけ、冬のお鍋の春菊。
私この前水菜でそれ作って食べた。水菜って何？水菜。水菜じゃなくて水菜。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 水菜？水菜。水菜。うん。水菜。違う。じゃあ水菜じゃなくて水菜。水菜。うん。そう。水菜。うん。ちょっとね、私、肉度、うん。結構、うん。油が。うん。熱い。ケチャップとマヨつけるの？混ぜてつける。本来的にはこれ手で食べるものなんだけど、これ手で食べんの？うん、手で食べんの？手で食べる。熱っ。やば、今ちょっとベロやけどしたからこれつけて食べていい？食べてみて。めっちゃうまいよ。うちの家はこうして食べてる。結構うまいからね。でしょ？なんかキムチで食べる。美味しいけど、かすかにマクドナルド感。ああそれはダメ。それはダメ。いやこれがマクドナルドやったらやばい。かすかにね、奥の方にマクドナルドを感じる。私ちょっとかすかなマクドナルド味わいます。やろいや、ほらマクドナルドや。ビッグマック。取るスプーン持ってくるから。スプーン。いいね、いいやん。でもケチャップとか混ぜてるからね。どうですか？これよな。昨日ちょっとマジでしょっぱかった。ごめん。けど美味しかった。けどもうこれが。はい、じゃあということでごちそう全部食べ終わりました。ごめんなさい。ごちそうさまでした。ちょっとごちそうさまでした。ちょっとごちそうさまでした。今来たよ。はいはい、じゃあ終わらせよう。はい、どうやって終わらせますか？いや、もう今ので終わった。今ので終わった。はい、じゃあバイバーイ。ごちそうさまでした。